呪風穴の奥にブラックセイントたちがいる。必ずゴールドクロスを奪い返すんだ。だがそれ以上に一騎を必ず連れ戻す。洞窟内の道は複雑だ。手分けして進もう。鈴の音でお互いの居場所を確認しよう。どうして兄さんがああなってしまったのかわからないけど、心を入れ替えてくれるよう説得してみるよ。好きにしろ。だが一騎は裏切り者だ。力に訴えねばならん時はくれぐれも邪魔をするなよ。キキ、シリュウがここへ来たらこの鈴を渡してやってくれ。鈴の音を頼りに合流できるように。わかった。でもシリュウが生きてここに来られるかどうか。先に行くぞ。お前たちが来なければ俺が一人で一騎を倒す。わざわざ死にに来るとはな。目に物見せてやる。ブラックセイント、一騎も近くにいるのか。いいぜウルフ、食らった。桃で竜よ、天高く。ペガサス流星剣、ユニコーンキック。テレキネシス、ウルフ食らった。桃で竜よ、天高く。心のコスモよ、奇跡を起こせ。テレキネシス、ウルフクラスター、ロザン合流派。ズヤッ、今何か声が聞こえたような。気のせいか。やっと出られた。この先に一騎がいるのか。聖夜のコスモが弱々しくなった。できるだけ急いで一騎を倒さねば。待ちかねたぞ。貴様の闘気はその程度か。実力の差は一目瞭然。おとなしく一騎の居場所を教えてここから去れ。口を開く暇があるなら自慢のダイヤモンドダストを見せてみろ。お前の負けだ。無意味な戦いはここまでにしよう。おとなしくゴールドクロスを渡せばその氷の輪を解いてやる。見損なうな。たとえ敗北しても降参などするか。貴様らの最大の剣はしっかりとここに焼き付いている。最後の勝利は一騎様のものだ。
ブラックスワン、どうした？これは奴らの戦いの記録か。よくわかった。確かに見たぞ。ご苦労だったブラックスワン。セイントには一度見た剣は二度とは通用しないのだ。バカな。最後の力を振り絞れば死地から脱出できたものを。シリュウのコスモを感じたぞ。どうやら生きて無事に十風穴まで来れたようだ。これで全員揃ったな。だが奴が来ようが来まいが関係ない。俺一人でも裏切り者の一挙を始末してやる。ここが十風穴の一番奥か。どこだ一騎、出てこい。よくここまでたどり着いたな。少子な、この氷河に敗北があると思うか。この場で息絶えるのは無益な戦いを目論んだお前の方だ。やってみるがいい。白鳥が鳳凰に並べるものか。男の戦いに言葉は不要。結果が全てを証明する。ロザン昇竜派小北斗の剣。この鳳凰の羽ばたき一つでな。エクスカリバー決定。俺に任せとけ。ユニコーンキック。鳳凰の火。受けてみろ。お任せください。目など断ち切ってみせる。この鳳凰の羽ばたき一つでな。貴様、そうらしねえ。これだ。貴様、受けてみろ。見えたぜ。ゼロハ。鳳凰の火。受けてみろ。モモレ竜よ、天高く。涅槃の火。行くぜ。俺に任せとけ。どうだ。行くぜ。これでも食らいな。これぞ戦いの心得なり。ゼア！俺の剣を全てかわすとは。セイントには一度見た剣は二度とは通用しないのだ。ではさっきのブラックスワンの行動はお前にそれを教えるために。しかも氷河よ、お前のように未だ死んだ母親にすがる臆病者が俺を倒せるとでも思った。なんだと。お前は俺の心の中を。この一騎の剣は肉体よりも精神を砕く。お前の全神経をズタズタにしてやるわ。くわっ。氷河。なぜ急にマーマの思い出が。氷河、母さんを忘れてちょうだい。永遠の眠りにつきましょう。やめろ、やめろ。
幻魔剣をお前の記憶をたどり、粉々に打ち砕く。お前はその絶大な衝撃に気がおかしくなったのかもしれんな。だが逆よ、お前は俺の一番大切なものを無残に踏みにじり、俺の全神経に怒りを張り巡らせた。もはやお前を葬るのに何のためらいもない。ふん、何度攻撃しようと無駄だ。ならば受けてみよう。氷河、ようやく来たか。ブラックスワンからお前たちの技は伝わっている。まとめてかかってこい。どういう意味？僕たちの技を兄さんが全部知っているって。そうだ、ブラックスワンが俺たちの技を残らず調べて一気に伝えたのだ。だから今の一気にはなおさら歯が立たない。氷河、大丈夫？大丈夫だ。幻魔剣を食らって気を失っていただけだ。よし、じゃあ一斉に攻撃を仕掛けよう。一騎を倒さない限りおとなしくゴールドクロスを返してくれそうにない。これ以上みんなを巻き添えにはできない。ここに来る前に決めていたんだ。僕は兄さんと戦うために来たんじゃない。命を捨てる覚悟で来たんだ。僕と修行地を交換したせいでこうなったのなら、どうか僕の命と引き換えに昔の兄さんに戻ってください。敵を前にして戦わず降伏するというのか。お前のような軟弱な弟など、みんな地獄のような苦しい思いをして帰ってきたんだ。それを一人だけいじけやがって、この弱虫め。黙れ。さあ四人一度にかかってこい。一人ずつでこのフェニックスに歯が立つと思うな。登れ竜よ、天高く剣死ね。エクスカリボー結節、俺に任せとけ。でやユニコーンキック、でやー、さよ死ぬ。エクスカリバー結骨、これだ。はあ、えい、やっ、受けてみろ。はあ、死ねえ。強欲転生。はあ、さよ、これだ。はあ、おりゃ、ほユニコーンの究極見せてやる。見よ、行くぜ。このシャオリンが来たからには暗い顔はさせません。せっけん、我がエクスカリバーに切れぬものなどありはしない。全員が束になってこの程度の実力か。それで俺に勝つつもりだったのか。違う、愛も友情も涙も全て捨てたお前が勝つ術は何もないんだ。少子、お前らごとき鳳凰の羽ばたき一つで消し飛ぶわ。
俺が氷の壁で幻魔剣を跳ね返した。一騎は自分の技を食らったのだ。もう辛い思い出に浸った。憎め一騎、全てのものを憎むのだ。お前を身代わりにした弟を憎め、お前を孤児にした親を憎め、お前を不幸にしたグラード財団を憎め。憎しみこそがお前を強くする。